こんにちは、ガレージ内藤の今井です。今日はこちらのタントが、皆さんにも分かりやすい走行中にゴーって異音がするのでご紹介していきます。はい、部品が届きました。今回のハブはプレスを使って圧入のハブじゃなくてユニットハブ、部品がもうこれでしか出ないハブベアリングなので、ここに ABS のセンサーが、車輪速センサーが内蔵されています。なのでこれを交換していきます。こんな感じです。音はしなくて程よくベアリングの抵抗があります。はい、